思い込みの激しい性格を直したいと思っています。一度思い込んだら問題を指摘されるまでずっと思い込んだままなのです。思い込みが無意識なので自分で気づけないのが困ります。改善する方法を知りたいです。これはやっぱり瞑想をやることじゃないかなと思います。瞑想っていうのは一旦心を静めてで物事を見直すっていうプロセス。死と観、サマタとビバーサナ、禅定と知恵などと呼ばれている重要な2回程ですね。2つの回程、2つの実践課題です。心を静めてそして物事をありのままに見るってことです。これは非常に中心的な基本的な仏教の教義です。人は要するに心が静まってないと物事を正しく見れず、間違った思い込みですかね、思い込みってものにとらわれやすいんですが、心が静まってるとバランスよくものを見ることができて、思い込み、これが和らいでいきます。ですからまあなんていうか、日常生活の中で静かに一人その時間をある程度とって、心を静めた中でこう自分の問題を見直してみるとかな、そういう機会があった方がいいと思います。そしたら惰性でずっと80年生きていくんじゃなくて、日曜日に時間をとって 2,3 時間、まあ静かな場所で、例えば自然光害がいいかもしれないし、まあ部屋だったら部屋を換気して掃除してですね、でまあ静かな状況 でここで要するにいろんな喧騒ね、他人といろいろと話したりすると普段の日常の自分が続いてしまって自分を見つめ直すってことはできませんから、まあ、自分一人で、そういった情報を絶って、そして良い環境のところで内省をしてみると、そういった心が静まった状態で見つめ直してみると自分の錯覚ですね、思い込みというのは錯覚ですね、それに気づくことが多いということです。仏教では心が静まると物事を正しく見ることができる、さまざまな囚われ、錯覚、思い込み、これを和らげることができるんです。で、仏教が説く煩悩っていうのは、その間違った囚われという意味です。自分を不幸にするのに、逆に幸福にすると思い込んでいるような、間違った囚われってことですね。それなしでもいられるのに、それがなしではいられないという囚われ、思い込み。それがあってもいられるのに、あってはいられないと思う、囚われ、思い込み。こういうのを煩悩と言います。で、そういうのが心を静めて、見つめ直してみると気づくわけですね。あ、これなしてもいいのかなと、ないしはこれあってもいいのかなと、そういうふうにこう思えるようになる、まあある意味ではそういった思い込みがなくなるってことは囚われがなくなるってことですから、勇気が増えるってことですね。勇気が増えて自由度が増える、そういった囚われが強い、煩悩が強いっていうのはこれなしてはいられないってことだから不安なんですよね。まだこれがあってはいられないっていうのは不安なんですよね。だから不自由なんですね。で、なんでそういうの思い込んでるかっていうと、思い込みですから、なしでもいられるのに、なしではいられない、あってもいられるのにあってはいられない、というそういった思い込みから来てるってことなんです。だから煩悩っていうのはみんな思い込み、間違った囚われ、なしてもいられるのに必要だと思う、あってもいられるのにそれは排除しなきゃダメだと思うという心の働きということですね。よって結論として、仏道の修行、煩悩を死滅するその修行ってのは思い込み、錯覚、間違った囚われ、これをなくすことそのもので、この質問っていうのはそれは煩悩を死滅していくその方法は何ですかっていうのと同じ、全く同じ質問ということです。そこでまあお話したのが瞑想ですね、心を静めて、そして、その上で物事を見ていくっていうことです。で、これが中核なんですが、じゃあどうやったら心が静まるのかっていった時に、先ほど普段とは違った環境でその一旦普段の流れを切って立ち止まってその静かな環境でとかお話しました。だから日常的にこの瞑想状態を良くするためには、今言ったような工夫、これを生活全体に広げて、いわゆる要するに戒律の実践、これをします、つまり心を乱すような、心が賛同するようなそういった行動を慎む、仏教の基本的な戒律は
怒りによって殺生をせず、むさぼりによって、不倫をせず、そしてあ、ごめんなさい、むさぼりによって盗みをせず、それから目先の快楽によって不倫をせずなどといろいろと言われてるんですが、まあそういった戒律を守って絶えず心が静まるような、うん、そういった日常生活、これを作ると、その枠組みを、それに基づいてその瞑想をすると心が静まりやすいと。戒律、瞑想、そしたらあの知恵が生じる、戒律禅定知恵って言ってたんですね。だからそういったような実践をされるといいのではないかということで、この質問への結論的に言えば、思い込みが激しい性格を直したいならですね、その心が安定するような日常生活、行動を保つようにして、でそれに加えて、そう、あの一定の時間をとって心を静める瞑想をして、でそれにその状況で自分を見つめ直してみるといいんじゃないかと思います。